今回初めてそのマスターシリーズを拝見させていただいた時に、じゃあどれくらい正確なんだろうっていうのは実際に検証してみたんですよね。その晩っていうのはやっぱり忘れられないですよね。本当に僕らが作った通りの輝きを持った世界がそこに表示されていて、眩しいものは眩しいと感じられるし、でそれが家庭用で手に入るって、これはなかなかすごいことだなと思いましたね。一晩中見てられました。車をコース上に配置した時に太陽と地面との反射する二次反射光とか、反射してる中での綺麗なニュアンスとかグラデーションがちゃんと表現されていて、マスターシリーズを使えば私たちアーティストの感覚で作る表現した色を再現できるようになるんじゃないかなと。グランツーリスモって今まで光とか色とか現実世界の再現というのにものすごくこだわってたくさんのスタッフが絵を作ってきてるわけですけども、ようやくその皆さんのご家庭に僕たちが思ったままの絵で届けることができるようになったっていうのはすごく嬉しいことだなと思っています。制作者が一体どの色を見ていたのかっていうことに関しての好奇心ってね、一般的なコンシューマーの方もあると思うんですよ。でそういう絵を確認できるっていうね、ちょっと好奇心をくすぐられるような、そういうテレビなんじゃないかなと思いますね。